の三井カルバネットというミュージアムにやってきました。今日もパリ32度で暑いです。でなんとこちらのミュージアム、私の好きな無料でございます。イエーイ。中には今のフランスとか革命とかの歴史がいろいろ置いてあるそうなので行ってみましょう。バンジュール、いのりです。今までも歴史を知れるいろんなところに行ってきました。あんなとこやこんなとこにも。でもそこは王族とか貴族とか有名人が対象でしたが、ここカルナバレー博物館は庶民の歴史も知ることができる。パリにあった商店の看板、直訳で悪い男の子通りです。どんな通りなんでしょうか。暴動で壊された後に取り付けられたそうです。ということで今水着カルナバルに来ています。美女と野獣のクルスワス、またまたこぎすわす発見。こちらの時計は有名なオペラ「フィガロの結婚」の著者ボーマルシェの時計です。有名になる前はお父さんと一緒に時計職人をやっていたそうです。知らなかった。これが牢獄の鍵です。ジャンバルジャンでございます。これは昔のタバコだったそうです。これシテ島で見た女たちの庭からダントダへ向かうシーンです。時間に余裕を持って行ってみてください。マレー地区の中にあるので、ちょっと軽くショッピングしたりとかした後にフラッと寄ってみたりするのもいいかもしれないです。ということで次回もお楽しみに。